どうも皆さんこんにちは、チャクバスです。本日はですね、 ANA マイルを使った国際線の特典航空券の変態発見方法解説ということで動画ねやっていきたいなと思います。ということで今回ね、 ANA マイルを使った国際線の特典航空券の変態発見ということで、まあここまでね、限界までね突き詰めるっていう人はもうね変態なんじゃないかななんていうふうに思いまして、まあ今回ねこういった感じにさせていただいたわけなんですけども、まあね一応知っていてですね、まあ損はないかななんていうふうに思うんですけども、まあ利用する方っていうのはねほとんどいらっしゃらないと思うんですけど、一応ね知っていて損はないかななんていうふうに思いますので、まあ ANA マイルをね貯められている方で、まあ、気になる方はねぜひね最後までご覧いただければなと思います。ということで ANA マイルをね使った国際線の特典航空券って何区間まで発券できるか皆さん知っておりますかね。 ANA マイルの特典航空券っていうのは往復でしかね発券することができないね前提なんですけども、 ANA のね定型の特典航空券でね発券していただくと、片道国内線を2回乗り継ぎ、まあ、乗り継ぎっていう風になりますんで、24時間の乗り継ぎですね。でこれが国内2回海外2回利用することができます。またねストップオーバーっていうのがありまして、24時間を超える滞在が目的地以外に1回ね利用することができるんですよね。まとめると国内2回の乗り継ぎ、海外2回の乗り継ぎ、目的地以外のストップオーバーが1回っていった形になるんですよね。またねこれは ANA のね飛行機だけではなくてですね、提携の航空会社をね入れる必要があるっていう風になっておりまして、こちらね提携航空会社特典航空券っていうね名前になるんですけども、まあ、スタイランス特典なんてね言われてることもあるんですけども、 ANA だけではなくてですね、 ANA 以外のね航空会社を入れると、まあ、こういった感じでね利用することができるんですよね。まあこういった感じになりまして、言葉で聞いてるとね非常に分かりづらいですよね。ですので実際ね私の方で発券画面まで行ったね画像をお見せしようと思うんですけども、こういった形でね発券することができます。で最後ですね、シカゴから羽田でこれ終わってると思うんですけども、ちょっと後でね解説入れさせていただきますけども、あと2区間ね追加することができます。まあこれねエコノミークラスで全部取っておりまして、国内線はね普通席で取っているわけなんですけども、この区間ね全部乗ったとしても5万5000マイルで発券することができます。まあ ANA マイルで ANA の特典航空券で発券しておりますので、燃油サーチャージはかかってしまうんですけども、必要マイル数はね5万5000マイルで発券することができるんですよね。めちゃめちゃ飛行機乗ってますよね。これ今表に載ってるだけでも全部で8区間あるんですけども、これ全部利用したとしても5万5000マイルでね発券することができるっていった形になるんですよね。まあここまでね発見できるっていうことをですね知らない方もねいらっしゃるかななんていうふうに思うんですけども、まあこれね見ていただければわかる通りですね、ほとんどは乗り継ぎなんですよね。ですので24時間以内のね乗り継ぎがほとんどっていうふうになりますんで、まあ非常に慌ただしい感じになりますよね。ですのでこれ実際に乗ったらねかなり疲れると思いますけども、まあ、飛行機が好きであったりいろんな空港が見たいっていう方はですね、まあ、こちらねいいのかななんていうふうに思うんですけども、まあそこまでね利用される方はね多くないと思うんですけども、まあ、限界までね発見しようとすると1枚のね ANA マイルを使った特典航空券でここまでね発見することができます。まあ先ほども言いました通りね、最後シカゴから羽田についてさらにここから2区間ねつけることができます。まあこういった感じでね利用することができるっていった形になるわけなんですけども、まあ5万5000マイルでこれだけの飛行機ね乗れているっていう風になりますんで、金額面でね考えていただくと非常にねお得っていう風になります。でこちらのね発見する場合のルールなんですけども、こちらの画像はアメリカ国内でルートを組んでますよね。出発地を日本として、目的地はアメリカで、アメリカの国内だけでねルートを組んでいるっていう風になりますけども、こういった感じでアメリカであればアメリカみたいな感じでエリアはね振り分けられておりまして、エリアをねまたぐことができなくなってるんですよね。で1つ目のエリアがアメリカ、グアム、ホノルルで、2つ目がヨーロッパと中東ですね。で3つ目が日本、アジア、オーストラリアということで振り分けられているっていう風になっておりまして、まあこのエリアをねまたいで利用することができないっていった形になるんですよね。ですので先ほどのこのルートであれば、まあ、最終的にはね目的地はニューヨークになっているわけなんですけども、このニューヨークの後にヨーロッパを入れるみたいな
まあ、そういった形では利用することができないっていった形になるんですよね。必ずねエラーが出てしまうっていう風になっておりまして、まあこのアメリカだったらアメリカ、ヨーロッパだったらヨーロッパ、アジア、オーストラリアだったらもうこの中みたいな感じで、そのエリアごとでね発見する必要があるっていった形になるんですよね。でこれ以上ね利用したいっていう場合はですね、この ANA の特典航空券ではなくてですね、この前解説ね出させていただきましたけども、 ANA マイルを使ったね世界一周の特典航空券っていうのがありますよね。まあこちらをね利用してくださいっていったね感じになるみたいですね。ですので基本的にはこのエリアをねまたいで利用することができないっていった形になります。それでは次にですね、こちらの画像の目的地がねどこになるか皆さん分かりますかね。まあ先ほどちょっと言っちゃったかもしれないんですけども、この先ほどのねルートだと目的地はニューヨークになるんですよね。まあ日本から一番遠い場所はねこのルール上ね目的地に設定されるっていう風になります。ですのでこの画像だとニューヨークはね一番遠いエリアになって、目的地はニューヨークで設定されるわけなんですけども、ここでね一つ注意点がありまして、この自分でルートを組んでいきますよね。自分でルートを組んで日本から一番遠い場所がルール上目的地になるっていう風になるわけなんですけども、この目的地の設定っていうのは自分が調べて東京からね一番遠い場所が目的地になるはずなんですけども、これはですね ANA の自動システムでですね、目的地っていうのは自動で設定されてしまうんですよね。ですので 100% ですねご自身が選んだ場所が目的地の設定にされないっていうこともゼロではないんですよね。これされないとどうなるかっていうと、その24時間のね国内海外2回の乗り継ぎとか1回のストップオーバーができるとか、まあ、こういったのがですね全部ね崩れてきてしまいますんで、結局エラー表示になってしまうんですよね。ですので覚えておいていただきたいのは、目的地っていう場所はですね自分で設定してね特典航空券は組んでいただくんですけども、まあ、必ずしもですね目的地の設定になるかどうかは ANA のシステム次第っていう風になりますんで、この点はね覚えておいていただければなと思います。それでは次にですね、これ以外にもねちょっと細かいルールがありまして、ちょっと公式サイトのね、文章を読ませていただきますけれども、出発地からの必要マイル数より高いゾーンの都市の乗り換え地点にすることはできません。また乗り換え地点から目的地までの必要マイル数が出発地から目的地の必要マイル数を上回るような乗り換えはできませんということで、まあこれもねちょっと分かりづらいと思うんですけども、まあ簡単に言うと東京ニューヨーク、ニューヨーク乗り継ぎのホノルル東京、これが利用できないっていうところですね。まあ理由としては東京からホノルルの必要マイル数より東京からニューヨークの方が必要マイル数が多いからですね。まあこういったのが利用することができません。またですね東京からちょっと西に寄ったソウルに行ってニューヨークに行くみたいな、まあ、こういった一回戻って遠くに行くみたいな、そういった旅程もね利用することができないっていった形になります。またですね往路復路それぞれ最初の都市または最後の都市を経由することができませんということで、これもね分かりづらいですよね。先ほどのこちらの画像の一番最後ですね、シカゴから東京に来ました、この後ね国内線2区間ねつけられますよっていう話をね冒頭にさせていただいたと思うんですけども、この羽田についてですね、羽田から札幌伊丹みたいなねそういったルートは組めるんですよね。ですんで羽田札幌伊丹だったり羽田沖縄福岡みたいな感じで利用することができるんですけども、羽田札幌羽田とか羽田札幌成田とかね、そういった旅程は利用することができないんですよね。というのもこの旅程だと最後羽田に到着してますよね。ですので東京を経由することができなくなるんですよね。ですので帰ってきて東京に着きました、札幌行って伊丹行きますみたいなのは利用できるんですけども、行って帰ってくる、まあこれね東京羽田と東京成田っていう東京のくくりになっちゃうんで、羽田も成田も利用できなくなっちゃうんですけども、まあこの場合でね、利用した場合だと、東京について札幌東京とか札幌成田とかね、そういった旅程では利用することができないっていった形になるんですよね。でですねこの自分でねこういったルートを組むとですね、すぐねエラーになってしまうんですよね。
少しでもルールから外れてるとエラーが出てね、検索し直してくださいっていう画面にね出てきてしまいますので、ある程度ねルートができましたらですね、 ANA のデスクに電話していただいて、そのエラーが出た部分のね理由を聞いた方がですね、ルートがね簡単にね発見できるかななんていうふうに思いますので、ずっとね自力でずっとやってるとですね、なかなかね発見までたどり着かない、まあルール逸脱してる部分がわからないとかね、まあ、そういった部分もねあるかななんていうふうに思いますので、ある程度ルート組んでですね、どうしてもできなかったらですね、 ANA のデスクに電話していただいて発見していただくのもね手かなと思います。でこれね、ダイヤモンドステータス持ってない方がですね電話で発見してしまうと発見手数料がねかかってきてしまいますんで、この点はねご了承ください。またね、先ほど言った通りですね、この区間で、最後ね2区間つけれますよっていう話をさせていただいたと思うんですけども、この2区間をつけてないこの状態だと、これ8区間なんですよね。この区間までだとネットで発見することができます。なぜならこの ANA の ANA マイルのねクラス混在っていうのは、こちらね8区間まで作ることができますよね。ですので8区間までは電話しないで発見することができるんですけども、最後この羽田から先ね、札幌福岡とか札幌伊丹とかね、まあそういった感じで、まあどこでもいいんですけどね、ルート組みたいプラス2区間つけたいっていう方はですね、まあ同じマイル数なんでね、もう2区間プラスでつけたいっていう方は、こちらね10区間にする場合は ANA のねデスクじゃないと発見することができないっていう風になりますんで、この点はね覚えておいていただければなと思います。ということで今回ですね、 ANA の国際線のね特典航空券変態発見方法解説ということで動画ねやらせていただいたわけなんですけども、まあねほとんどが24時間以内の乗り継ぎっていう風になりますので、飛行機はねひとまずたくさん乗りたい人とか、まあ、いろんな空港を利用したい人であればですね、知っていてね損にならないかななんていうふうに思うんですけども、まあほとんどの方はね、まあ、利用することはないのかななんていうふうに思いますので、まあ一つの知識としてですね覚えておいていただくのもねいいのではないのかなと思います。ということで今回の動画はこんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやってますんでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。